6分でわかる浅井朝倉滅亡。3、信長の予想通り兵を送り返された義景は戦意喪失します。13日、朝倉軍は織田に上救援を諦めて越前の国へ撤退開始。この少し前に信長は各将に朝倉軍が撤退開始したなら追撃に向かうよう命じていました。ところが誰も追撃に向かわなかったため、信長自ら先陣切って追撃に向かいます。各将は信長が先陣切っていることを知ると、急いで信長の後を追いました。信長に追いついた各将は追撃に向かわなかったことについて激怒されました。